いつを生かしたい、こいつは取りたいです、綺麗に。あこれ別々なんですか、これと別やな、こいつは結構慎重に慎重に取りたいんでね、こいつを心を持って、そのまま行くんですね。そうまあちょっと透明の調整をせなあかんやろ。こっち側からいけたら一番いいんやけどな。ああ。痛むやろこっちがな。化粧面ですもんね。そうやね。使うからな。強いですね。うまいことついとんね。まあ、外れるようにつけへんからな。まあこういう時だよな。簡単に割れますね。え？簡単に割れるっすね。うん。昨日トップスリーやな。こうやって飲み込んでるやつは、こうなんか取ろう思ったら、もうこうやって細かく割るんだ。一番いい。多分こう縫うてあるから。綺麗に撮れます。え？切ると思ってたよ。切ったあかんのですね。切ったらもうそこへ痛むから。ほら行った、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 ほら行った。止まってんの、これが唯一ほら。あー、だからそこにあるから。無垢材やから余計にこう割れやすかったってことですよね、これ。まあまあまあ、あのこういう材質やからな。ナワンとかは多分無理だな、こういうのな。ネタ次第ですね。ネタ次第。だからな、ネタが行き着いてるよな。うん、思うわ。そしたらね、どこでもあるわよな。はい、お土産。そこ、さっきボード挟んどかんと。そうそうそう、こういう風にせんへんと。あの枠のちょっと幅がな。後でこんだけ貼られへんやん。確かに。こうちょっとクロスを巻くのがしゃあないね、枠が。ああ。ちょっと枠の都合上。これビスの使い分けは何なんですか、この細ビスと。え？細ビスとこれの使い分けは。気分次第。そうです。なんかあるんですか、明確な。そんな、あら、例えば
これなんかこう木同士をこう斜めに留めたりするとき、これ使うと割れやすいよ、はい、太い方が。そうそうそう、割れやすい。だからこう斜めに留めたりとか、あの木はなんか割と割れやすいから、はいはいはい、で時にはこのなんか細い石使ったりするな。あ、そうなんですね、うん、真ん中は割と割れへんけど、うん、端っこは割と割れるから、うん、そういう時に細ビス、細ビス使ったり、この斜めに止めたりする時は細ビスがいいな。お、ビスが難しいですねこれね。まあでもな、あの大工さんも結構気分次第で。いやほんまや。なあ。でもボードはボードビス使わなあかんでしょ絶対。あ、そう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 、ボードビス使った方がいいな、コースレッドよりも。うん、うん、あのラスパートを言って、あのパテがくっつきやすい材質やねん。あ、頭がちゃうん。そうそうそう、こうメッキとちょっと違うよ、うん、パテがくっつきやすいようになってる。あ、それでボード、そうそう、ボードビスはボードビス。それを入れたげなあかんのですね。え、入れたげなあかんのですね、そこは。だクロス貼らなかったらね。あ、クロス貼らなあかんし、まあ、まあビス止めるやろうし、こう、こうやってボードの角が出るよりはこんなクロスが綺麗に仕上がるよな。うん、まあ、一手間邪魔臭いって言うだけだけど、別に入れんでもつくのはつく。あ、つくのはつくつく。もうだからなんていうの、もうこれを計算に入れてっていうか、うん、初めっから。そうそう、もう5ミリコンパネ入れる必要もないしな、下地が中あるから。あ、うん、ここで止めたい話だからね。そうやね。そうやけど、まあボードよりも枠を入れるやん、はい、まあ、どうしてもこう擦ったりするとボードが痛むから、まあ便利な方がいいかなとは。そこもいいよね。最初からそこまで考えとかなあかんですもんね。まあまあ方がよりいいわな。ねえ、5ミリ控えて作っとかなあかん。だから上下と5ミリ控えて。ああ。これがあのそのあれや、サッシや。サッシのそ、そう、外枠な。外枠ですね。そうだから、これがもう、これでスポッとこう入る。こういう手や。素晴らしい。あ、それを固定するんじゃなくて？ちゃうで、これはあくまでもあの枠のフレームとして作っただけ。なんか嫌なことですか？あ、そういうことなんですね。そういうこと、そういうこと。これが入らへんかったら次のあのそのサッシが入れへん。ああ、サッシのフレームの枠をただ単にこう仮で作って、これは田中作っとったやつや。あ、それ作り間違えてどうのこうの言って、はいはいはい、外ですやうちですやみたいな話しとったやつや。これこれ。あ、それ入れるんじゃないんですね。これは入れへんね。だからこれはもうあくまでもこう自負や、仮の。うん、これはスポット入るかどうかを試す。で、ここはクロスマッピングやね、実際はな。はいはい、こうな。で、そのためにこの可動をこうした。です。よかった。すげえ。
よかったこれ入れへんかったらうまいね。うん、でかすぎてもあかんし小さすぎてもあかんし、ぴったりじゃないとあかん。え、うん、そうそう、まあまあまあ1ミリとか、うん、1ミリ、2ミリはな、うん、クリアランス、この枠でも取ってやねんで、ちゃんと。ああ、これでな、2ミリぐらいこれが入れへんよ、ことはもう入れへん。よっしゃ、OK です。すげえな。はい、2日で、2日でできるもんなんですね。2日な、買いたいから。2日で早いのか、遅いのか、もう気使って解体してやるから。そうそうそう、もうこの辺はちょっと収め寄せなんだけど。シャッピーです。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。